このラテアートをどんなマシンで描いたと思いますか？実は家庭用のスティローザです。こんにちは、今村義則です。今回はスティローザだけで大会レベルの作品を描けるのかということに対して真剣に挑戦してみます。最後までご視聴よろしくお願いします。今日描くのは4種類のラテアートです。どの絵柄も世界大会レベルのモチーフです。複雑なものもあればスピード重視で描くようなものもあります。家庭用マシンだからといって言い訳せずに今回は真剣に描いてみようと思います。世界大会は64人のバリスタが集まり、トーナメント戦を3日に分けて行っていきます。1日目に半分の32人に、2日目にその半分の16人に、3日目の最終日にチャンピオンを決めます。競技者は1対1で戦います。スピードやバランス、コントラストや難易度など7項目のポイント制で戦います。4ポイント以上取ったバリスタが勝利を収めることになります。1杯目はロゼッタレボリューションというモチーフです。従来ロゼッタは葉っぱのようなモチーフで規則正しく同じリズムでピッチを振ることで葉っぱを描いていました。レボリューションとは革命ということで不規則なリズムを断続的に変化させながら描くという高難易度の絵柄です。一筆書きで描けることから、スピード重視の絵柄だと言えます。描き方としてはウィングのベースを描くのと同じように徐々に前進していってウィングの根元に達したら一気にカップの端っこまで下がりつつ大きな葉っぱを描いて最後に一番上にレイヤーハートを乗せて最後はカットスルーしていきます。細かく見ると手前側のウイングの出始めのところですね、ミルクが少し切れたりとかしていますがなかなかうまく描けたんじゃないかなと思っています。2杯目はフレームローズです。フレームという技術でウイングのベースの外側に1本太い線を入れることで一番外側のコントラストを良くしてポイントを取るようなテクニックです。ローズはウイングベースの中に1141というチューリップを入れて最後にバラの花びらを描きます。先ほどのモチーフに比べると手数が増えるのでスピードは落ちつつその代わりに難易度やクリエイティビティを取りに行くような絵柄です。実際ですね、出来がいまいちでした。難しかったです。フレームはもう少し太い線で描いてあげれたらよかったのかなと思います。ウィングとの境界線があんまり目立ってないのでフレームの良さとかインパクトの強さがあんまり出てないんですよね。でまた最後にバラの花びらを描く時のスペースが少なかったですね。全体的にバランスが上の方に集中してしまってバラの横線を引いた時にはスペースが確保できていませんでした。花びらを描く時は外から順に左右交互に描いていくんですがなかなか綺麗なドットを出すことができなかったです。悔しいですね。2回目はカリースワンに挑戦してみました。カリーさんっていう方がよく描いているスワンでウィングベースの中にレイヤーハートを描いてそのレイヤーハートをスワンの胴体と見立ててその上にスワンの羽と首、頭を乗せていきます。先ほどのフレームの失敗にちょっと引きずられている感がありますね。もう少しミルクを気持ちよく前に流してあげてウイングをのびのび描けばよかったなと思いました。
なんかうまく書こうとか上手にまとめようっていう感じがしてて、逆にこのモチーフの中にある茶色の量が少なくなっちゃったなと感じました。ミルクの量が少ないのとウィングの前進するタイミングが遅くなってしまって、最終的にウィングがうまく畳めなくて、なんとなくこう開きっぱなしなこう開放系の仕上がりになってしまったなと思いました。最後の4杯目は僕の大好きなチューリップです。ラテアートを始めた頃からずっといろんなバリエーションを描いているので、あんまり考えなくても手癖のようになっている絵柄ですね。ウィングなどの形をその場で判断して中身に何入れようかなと思いながら実際これは描いています。この時はあんまり何も考えずに手癖だけでやっていますね。上にこう伸びていくウイングとのバランスを見ながら、ウイングがあんまり中に入ってこないように中のレイヤーの数とかハートインの数を調整していますね。前半のその1杯2杯3杯目とあんまり考えすぎててうまく描けてなかったなって思ってちょっと反省して、あんま考えなくてもいいからこう勢いのまましっかり描いてみようっていう感じで描いてみたら意外とうまくいけちゃったなっていうのが本音ですね。細かい部分を見ていくとちょっと左右のバランスが崩れていたりとか、カットスルーする時の高さがちょっと低すぎてミルクが乗ってしまったりしている部分とか、そういう欠点もあるんですけど、よく描けたなって、自分の中に思いました。今日は挑戦してよかったなと思えるようなですね、一番最後にふさわしい嬉しい一杯となりました。今回はスティローダでの限界チャレンジでしたが、明日はもっと面白いです。視聴者さんの皆さんからいただいたラテアートの作品を見ながら僕が本気で添削していきます。次こそ自分も挑戦したいっていう方はぜひチャンネル登録して明日の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。